質問コーナーのファッションライフスタイルビューティーボリューム2です。奈良さんのせっかくグルメはありますか？どこのお店のこれ食べた方がいいよというやつを知りたいです。せっかくグルメ、テレビ番組でバナナマンのせっかくグルメってあるじゃない。どこどこの地方に毎回行って、せっかく行ったらこれを食べなさいみたいな。あ、地方の話。地方県は東京でも、東京にしないだってなんか、うん、東京です。東京だとこの間も言ったけど、五反田にあるカレーの店、うどんっていう店で、季節のスープカレーがすごい美味しくて、一番好きかも、カレーで。あと幡ヶ谷の商店街の青い鳥っていうカレー屋も好き。あと学大にあるスパイスハット、そのレモンチキンカレーがめっちゃ美味しいです。カレーはその3つが好きかな。和食だった。和食、この前こいつが好き、とわかり、とわかりも美味しい。鉄板焼き屋、うん、渋谷ネギ焼き屋さんです。でもそばだとヤマトとか上原と、あと六本木ヒルズのとこ、はいはいはい、ルイ・ヴィトンとかあるとこもある。そばも好きなんで、イタリアンだとこの間久々にドンチッチョって行ったけど美味しかった。昨日かなんか行った。チャニーレ、チャニーレも美味しい。マスミ坂のチャニーレも大好き。あと鈴木家とかも好き。鈴木家はそこの小山台、絶対好きだと思う。なんか男っぽいイタリアンでめっちゃ美味しい。ホームズ、アイブホームズあれ絶望パスタでしょ。伊勢丹の横にある新宿店しか行ったことない。渋谷にもあるんだよね。新宿の方が一番美味しいけど、もともとは浸透、まだ食べ終わってないのに下げられようとするけど、すごい、あ、もういいっつって言って、あのおばちゃんに、あ、ちょっと待って、まだ食べてるから、あーあーっつって言われる。美味しいよ、うん、イタリアンとカレーの料理。結構何でも好きかも。和食も好き、寿司も好き。この間寿司も美味しかった。韓国料理も好き。韓国料理屋は、あの西麻布にある雑草屋と、カオタンラーメンにも近く、雑草屋 の、 あの春菊入ってるやつ、カムジャタンか、薬膳。あと原宿にある百っていう、そこも薬膳韓国料理美味しい、すごい。あとあそこもいいじゃん、西麻布の交差点の裏の韓国料理屋、ガソリンスタンドの裏で、そう、ガソリンスタンドの裏、あそこも美味しい。あそこの韓国料理も美味しい。ソーシアン、あ、そう、ソーシアンな感じですかね。食事で気をつけていることはありますか？でも若くお見受けするので。食事特に気をつけてないかな。もう夜中に食べないようになったかも、うん、食べたい時に食べたいものを食べる方がストレスにならないし、それこそ喜びを感じられるから逆にいいのかなと思うけど。昔から別に気をつけてない。うん、本当に太りにくい体質に対してなんですね。ちょっと太ってきたけどね、腹周りは。でも昔のパンツとか入りますよ。骨盤が狭いからと思う。でも足とか太んない。足って太んの？太ります。太んない、うん。スタイルブックは今後出す予定はありますか？スタイルブック、ないです、ないです。すごい大変だもん2回僕本出してるんですけど、めちゃめちゃ大変でした。1回目はニューヨークまで行って撮って、ニューヨークで2週間分ぐらいコーディ組んでやったのかな。持ってったのプラスあっちで現地で借りたり、あとスタイリストいたから、最初なぜか韓国で撮るみたいになって、え、やだって言って10年前ぐらいか出した。そう、今ほどそんな韓国ブランドとか流行ってないし、今って感じじゃん韓国。今撮るんだったらまだ、うん、と思うけど、それでもまだちょっと韓国では撮らなくていいかなと思う。俺はね、ちょうどニューヨークコレクションの時に行って、でその時にカメラマンとスタイリストの友達が行ってたから、旅費浮くじゃん。だからその2人の旅費分をうちらのバジェットに組んだら、韓国じゃなくてニューヨーク行けんじゃないってなって行った。でまだこんなに高くない時期だから普通に行けて、その期間で収めて撮る時の件ですね。うん、あのそれプラス他の今までの宝島社が出してくれたんで、宝島社に出てた雑誌全部のやつを、スマートだったりとかキューティーだったりとか、あと機関誌みたいなんで古着本みたいな宝島いっぱい出てたから、それにすごい出てたんで、それとかのアーカイブのやつバーって入れてくれたりとか、機会があればって感じですね。下着はブリーフ派ですか、パンクス派です
ボクサーブリーフです。逆にトランクス今履いてる人いるのかな、あんま見ないよね。昔はけどトランクスがほんと主流だったから、ボクサーブリーフってものがあんまり存在してなかったから、なんか中学生とか高校生の俺がね時はボクサーブリーフっていうのがまだそこまで浸透しない時代で、男はトランクス、ブリーフはダサいっていう感じだったのが、だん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 ボクサーブリーフがメンズの下着の社会で浸透し始めて、それが今もう主流になっちゃった。売ってるんですか？売ってるよ、売ってる、全然売ってる、売ってる。カバンの紹介動画見たいです。やったよね、前ね。やりました。そんな中身変わってない。意外と日用品が多くて親近感湧くみたいな感じです。毛抜きとか目薬でしょ。どんな世界希望？どんな世界希望？どういう世の中ってこと？ラバー&ピースでしょ、普通に。あとは何だろう、まあ、日本だけの話になっちゃうけど、なんか頑張っても頑張っても報われない人たちもいるから、なんかもうちょっとうまい具合にお金だったりとか休みだったりとかうまく働けばもっとより良い感じになるのかなって思うけど、なかなか難しいと思うけど、でも日本が好きだから日本にいると思うけど、どうなっていくんだろうなってすごい思うし。けどなんか昔の映画を見始めたんですよ。なんかやっぱり女優さんとか俳優さんもさ、この時に二十何歳なんだとか貫禄が違うじゃん。やっぱりなんか背負ってきてるものと本物感がすごいから、もう一度そうなったらいいのになって、ゆるい感じが今すごいするから、なんかもっとピシッとなってもいいんじゃないかなって思うけどな。なんかいろんな情報とかもね、すぐ簡単に手に入っちゃうのがすごいいいんだけど、すごい悪いことでもあって、頑張らなくなっちゃうじゃん。自分で調べたりとか自分で見に行ったり、足をね運んでそこに行って見て初めて感動するのとさ、携帯でパッと見てあこういうもんなんだって分かるのって感動のレベルが違うから、そこでやっぱり思考が変わってくると思うし、それが重なってくると出来上がった時に人間の重みが違うと思うし、まあ、怒られることもそうだと思うし、怒られてない人とかもいるじゃん。怒られることが全てじゃないけど、やっぱ経験としてあった方が絶対いいと思うし、まあ、昭和のそういう部分もやっぱ大事だと思うから、うまくどっちも取り入れた感じがいいかな俺は。昭和過ぎてもね、もうこんな炎天下の下でさ一切水を飲むなって。俺それだったから、絶対水飲んじゃダメだったもん。終わった後の麦茶が美味しくてね、それも幸せじゃん。私学校クーラーなかったです。俺あったんだよ、埼玉の山の中だけど、横田基地が近かったから飛行機が上通るから防音のためにゴーッと音が鳴っちゃうから、だから二重扉でクーラーがあったんです、焼酎と。すごいよね。いいな、クソ暑い、あの小中学生の気持ちかわいそうと思っちゃう。でも今もうみんなあるでしょ。もうあるんです。死ぬよねこの暑さで。給食が腐りそうとか、飛行機が通るとこでよかった。奈良さんの今までの撮影などまとめたアートブックが欲しいです。奈良さんの世界観好きすぎて。アートブックもう撮ってないな。撮ってあるやつもあるけど、なんか今までのショーのやつとかすごい見てみたいです、個人的に。一番見たかったやつとか映像残ってなくて結構ショックだった。なんか2007年から2015年ぐらいの間だけどすっぱ抜けてんねん。なんかないんだよね。一般の人見れないじゃないですか。奈良さんがこうなんとなくやってるやつって最近は SNS とかで奈良さんのタグ付けされてそれをアップしてるから、あ、きっとこういう感じの作ってんだろうなとか終わった時に見えるけど、実際になんかそのちゃんとカメラマンがこういうのを作ってるっていうのが欲しいな、うんうん、すごい見てみたいと思うんですけど、ね、まとめます綺麗に。なんか締めてもらって残ってるのは残ってるんだよ。なんかビデオを CD に焼いたやつみたいなの見たけど、そこで探したけどこの間去年かなかったじゃん。確かに。なんかこっからここの間ないっつって、はいはいはい、ビデオの時代とかね。高木祐介さんのカットモデルになった話本当ですか？祐介さんカットモデルか、カットモデルに声かけられて、美容学生の時に祐介さんがまだユレームじゃなくてウルトラシーンにいた時に声かけられて、でウルトラシーンについてって撮影したっていう。高木祐介さんももともと島で1年島にいたのかな、1年か2年ぐらい、でウルトラシーに行ってウルトラシーから幽霊リムの方に
すごい優しい人だ。その時からいい人。高木拓也さんと差し飲み対談してほしいです。高木できたね。御社の高木くんね、はい、差し飲み対談してもいいけど、もう放送できない話になっちゃうし、俺酔っ払っちゃうからなんか。機会があれば、いつも YouTube 見てます。面接でよく見るポイントは何ですか？面接しまの、そうですね、面接久々に十何年ぶりに面接官今年したんですけど、まあ、女の子が多いね今ね。男の子もっと欲しいなって思ったけど、今また男の子減ってるみたいで、美容学校自体に美容男の子まで減ってるみたいで、俺が美容学生の時も少なかった。クラスに7人ぐらいだった男、俺とかが雑誌で始めていろんな子が出て、男の子の美容師がブワーって増えて、今また減ってきてるみたいで、またちょっと男の子も半々ぐらいになれば。面接で見るポイントって、なんか奈良さんと他の人、うん、なんか見る視点に違いそうな気がしてて、あでも根本はやっぱりみんな一緒だと思う。常識がありそうな子か、受け答えがちゃんとできるか、人としてちゃんとしているかが一番。なんか見た目とかじゃなくて、その後見た目とかセンスとか、まず常識があって、朝遅刻をしないとか、嘘をつかないとか、真面目にできそうな子かとか、まずそれあっての見た目だったり技術だったりセンスだと思うから、それがなかったら多分もうはちゃめちゃになっちゃうから、そこはやっぱりみんな一番最初のそれは多分みんな一緒だと思う。こういう質問するとか決めてるんですか？特に俺全然質問しなかった。他の子がした方がいいなと思ったから、まあそれでやっぱりちょっと危なっかしいけど、抜群に持ってきた商品ブックだったりとか見せるものが良かったりとかしたら、まあセンスのある人ってちょっと常識が外れてる時もあるから、ちょっとこれはいいかも、入れてみようかなっていう人もいる。後からね、教育すればいいって話だし。こちら着ているスーツはどちらのですか？あれか、質問募集した時の画像か。それは、ジョン・ローレンス・サリバンのセットアップのスーツで、なんかここの襟とかにボディピアスが、ここにもボディピアスついてる、このピアスがついてる感じ。だからピアスと合うなと思って購入して、でもサリバンの服もすごい昔から買ってて、デザイナーの嵐さんもすごい昔からしてていい人なので、サリバンのスーツです。質問コーナー、ビューティーライフスタイルファッション終わりました。またやりたいと思います。